なかなかこんだけのあそこから上げるのは大変だね。持ってかれちゃうもんね。ねえ。何時頃出ました？ 9 時半ぐらい。ああ、そうですか。愛語ですか。愛語。第一者はバカにラフに扱ってるなと思って。ましたね。さっきね、40センチオーバーのやつが来た。40センチ。あります？うん、あ、そう。刺して。おお、いいのだ。うん。なかなかこんだけのあそこから上げるのは大変だね。持ってかれちゃうもんね。ねえ。何時頃出ました？ 9 時半ぐらい。ああ、そうですか。